佐藤。俺は姫が好きだ。友達としてじゃなく好きだ。俺の意思だ。姫が責任を感じることじゃない。覚悟があるんだね。野中姫野だった時のことは全部忘れて、しての使命を果たそうって。知らない人とだって結婚して、それ以上のことだってが追いかけてきたせいで全部消えちゃった。本当に好きな人と結婚できることになっちゃったんだから。姫、自分のことばっかりだ。違うの、私もうやめる。形だけじゃない、本当の夫婦として佐藤と指輪の使命を果たす。佐藤、私を改めてあなたのお嫁さんにしてくれる？ああ。